すぐわかるおすぐわかるおのお暇なら映画でも。皆さんご機嫌いかがですか？映画独自解説家のすぐわです。ということで、新年一発目の独自解説ということになると思いますけれども、ですね、僕実は前からですね、もう結構何年も前からなんかね、いろいろとあった場合、肩書き何かありますかって聞かれることがあるんですね。肩書きってどうしましょうか？ YouTuber でいいんですかねっていうふうに言われることがあって、そのたんびにですね、じゃあ映画独自解説家でお願いしますというふうに言っていたにもかかわらず、自分の動画で映画独自解説家ですと言ったことがなかったということをね、はたと気づきまして、ちょっと今年からは映画独自解説家すぐわですと言っていこうというふうに思いました。よろしくお願いいたします。ということで、今回はですね、リバイバル上映が、されますよね。もうされているんですかね。千年女優、これを取り上げたいなというふうに思いました。2001年公開の今聡監督のアニメーションですね、千年女優。これで、実はですね、僕今聡作品、映画作品はこれで全部やったということになるんですよね。パーフェクトブルー、東京ゴッドファーザーズ、パプリカで、今回の千年女優で、一応ですね、今聡監督作品、他にもメモリーズとかもあったりはするんですけれども、単独のね、今聡作品の映画というのはこれで最後ということになって、ちょっと寂しいなという感じはありますけれども、最後が千年女優になってよかったなっていう感じもしないでもないかなという感じがありますよね。まだね、アニメシリーズとかもあったりするんで、まだ今聡作品をもうこれで一生取り上げないっていうことはないわけですけれども、まだチャンスはあるという感じはありますけれども、一応映画としては今回が最後ということになってしまいますね。今聡作品、これで4回目ですけれども、おそらく4回とも言っているんじゃないかと思うんですけれども、惜しい人を亡くしたと本当に毎回思う監督ですね。天才だなというふうに思います。で、今回の千年女優ですね、基本的には同じ話の繰り返しなんですね。主人公の千代子がずっと恋焦がれる男の人を追い続ける、いろんな時代、いろんな作品の中で鍵の君というね、人を追い続けるだけのお話であって、場面はたくさんいっぱい出てくるんですけれども、どれもこれも基本的には同じ鍵の君を追うというのがずっと繰り返されるお話なんですね。で、この作品が描いているものは何だったのかというと、初恋の厄介さですね。初恋というのは非常に厄介なものだよと、一生つきまとうよと、いうことを描いた作品だったのかなというふうに思います。一途な思いの慣れの果てというか、そういったものがこの千年女優という作品の中には描かれているもので、やっぱずっと永遠に恋焦がれるというか、追いかけ続ける思いというものと、女優というもののこの掛け合わせはですね、見事なマッチングだったなというふうに思わざるを得ないというところがあるわけですね。非常に面白い映画だし、やっぱ細部にまでこだわって描かれているこのアニメーションね、小道具一つもそうですけれども、走り方、歩き方、表情、指先一本に至るまで、繊細にね、しっかりと描いているっていうところが今聡作品の見どころかなっていうふうにも思うんですけれども、そういうところもしっかりと描かれていて、やっぱりすごいなと。僕何度も言いますけれども、魂は細部に宿るというふうに言うわけですけれども、やっぱ素晴らしい監督だなと、素晴らしい作品だなというふうに思いました。リバイバル上映していますんで、もしよかったらですね、これを見てから映画館に行って大スクリーンで千年女優見るのもいいし、千年女優を見てこの動画を見てもらって、そしてもう一回映画館に行くっていうのもありかななんていうふうに思います。ということで、今回は千年女優、君と好きな人が、君と好きな人が1000年続きますようにと、一応タイトルをつけましたんで、よろしくお願いします。このタイトルはあんまり意味ないですけどね。ということで、千年女優の独自解説始めていきたいと思いますけれども、どんな映画でもですね、すべからく
ファーストカット、オープニングシーンというのは非常に重要なわけですね。もうオープニング、一番最初このカットから始まるよというところが映画全体を描いていくわけですね。だから、よくネタバレって何っていうふうに僕は思うわけですね。前もどっかで言ったと思うんですけれども、よくここから先はネタバレになるのでとか、言うじゃないですかね。ここから先って何基準でここから先がネタバレなのって、僕はもうオープニングのファーストカットからもうネタバレは始まっていると思っているんで、よくわかんないんですね。ネタバレを喋ることが良くないっていうふうに言われるんですけれども、ネタバレ、何がネタバレなのか、人によって違うよねってネタバレって思ったりするわけですけれども、この青年女優ですね、ファーストカット、オープニングのシーンがですね、アバンですか、タイトル前のねこのシーンが、めちゃくちゃ重要なポイントになってきているわけですね。で、どういったシーンから青年女優始まったのかというとですね、宇宙のシーンから始まったわけですね。宇宙空間が映し出されて、遠くにあるのはおそらく地球ですね。地球が遠くに見えていて、手前側におそらく月ですね、月があるわけですね。で、このオープニングシーンの舞台は月面の基地なわけですね。で、ここで主人公の女、千代子ですね。主人公の千代子が旅立とうとしているのを、男の人が止めているわけです。この男の人は鍵の君です。この段階ではわからないですけどね。オープニングだからこの段階ではわからないですけれども、見ていけばわかるわけですね。この千代子のことを止めているのは鍵の君なわけですね。で、こういう会話が繰り広げられます。どうしても行くのかというふうに鍵の君が言うわけですね。すると千代子が、約束したのよ、必ず会いに行くって、行けば二度と戻れないんだぞ、ありがとう、行くな、行かないでくれ、俺は君のことをと、いう感じの会話が繰り広げられるわけですね。このシーンは、映画のオープニング冒頭ファーストカットからのシーンなんですけれども、このシーンに実はですね、この千年女優っていう映画の全てがもう詰まっているわけですね。ある意味完全なネタバレシーンがこのオープニングシーンとなっているわけですね。ああそっかっていうふうに思った人いると思うんですけれども、このオープニングが全部詰まっている、ネタバレも含めて全部この物語の全てを描いているっていうところが、やっぱこのカットから始まったこの映画の素晴らしいとこかなというふうに思うわけですね。ラストここのシーンにまた戻ってくるわけですけれども、なんでラストで戻ってくるのかっていうところも含めてですね、全部計算されて作られているなというふうに思うわけですね。で、面白いのはですね、このシーン舞台は月なんですね。月の基地で行われている別れのシーンなんですけれども、千代子の目的地はラストで明らかになるわけですけれども、この今遠くに見えている地球が目的地ではなくて、全く別の場所が目的地なんですね。普通この映像を見ていれば、月から地球に戻る千代子を鍵の君が止めているというシーンかなって、思うと思うんですけれども、そうじゃないんですね。千代子は地球に戻るんじゃなくて、よくわかんない別のところに行くわけです、ラスト。一体どこに千代子は行こうとしているんでしょうかというところで、あさっての方向に千代子が旅立つわけですね。このあたりが、非常に面白くてですね、千代子のこのエキセントリックな性格というものが、現れているんじゃないかなというふうに思うわけですね。ファーストカットオープニングシーンの話はまたこの独自解説のラストでもう一回お話ししようと思いますけれども、このシーンが、とにかく重要というか、全部の要素が詰まっているシーンだったということですね。ということで次のシーンですね。この宇宙のシーンは結局この制作会社の社長の立花が見ていた、昔の映画のビデオだったわけですね。それを見ていたわけですね。映画を見ていたわけです。そうするとその最中に地震が起きてわーってなっていったら、そろそろ時間なんで行きますかみたいな感じになるわけですけれども、ここではですね、やっぱりこの書き込み、今聡作品といえば書き込みなわけですけれども、この書き込みをちょっと見てみんなですげえなと思うじゃないかというふうに思うわけです。これを見るとですね、これ制作会社のね、編集室ですよね。奥に並んでいるのは編集
のマシンが並んでいて、手前側紙袋がいっぱいあったりとか、ベータのビデオがいっぱい並んでたりとか、8ミリっていうかねのテープがいっぱいこうバーッとあったりとか、資料がいっぱいあって、とにかく紙袋がいっぱいその辺にあって、紙袋にはいっぱいなんかが詰まってそうな感じのがこう一応壁際に寄せて置いてあってみたいな、よくある感じっていう感じがありますけれども、で一応右側にはスーツのね、上着がかかっていて、何かあった場合とりあえずこれ着てりゃ OK みたいな、そんな感じになっているわけですね。とにかく書き込みが素晴らしいわけです。生活感が溢れているというか、そういった感じがあるわけですけれども、なんでここまで書き込むのかというと、この小道具書き込んであるもの一つ一つにもう立花とかこの会社の歴史が詰まっているからなんですね。これがないとこの会社立花という人物が描けないわけです。書き込んですごいねという感想もありなんですけれども、っていうよりも書き込まざるを得ないんですね。ここまで書き込んでようやく立花とかこの制作会社ロータスという会社のもの、歴史、そういったものが表すことができるというふうになるわけです。逆に言うとこのものすごいこの書き込みがなければ立花を表現することができないというふうに言ってもいいぐらいなんですね。だからやっぱりですね、なんでこれがここにあるのかですよね。例えば灰皿は手前の机の上にもあるし、実は編集のね機械の近場にも灰皿はあるんですね。こんな狭い部屋なのに2つも灰皿あんのかいというふうに思ったりしますよね。タバコを吸うんだろうなと。こっちの手前の机に座ってなんかやる時もあるし、編集機のね前は長時間いることが多いでしょうから、そこでも使うしみたいな、そういった感じのしっかりとした理由とか、企画書なりなんなりのこのね紙がいっぱいあったりとか、そういったのが素晴らしいなと。生活感が溢れているというか、人が生きている、人間が生活しているっていうのはこういうことだよねみたいなね、いるものいらないものがどんどん増えていくのが生活だよねみたいな、貝塚みたいなもんですよね。縄文時代以前もねずっと、石器時代縄文時代貝塚っていうねゴミ捨て場があって、そこがこの重要なポイントになってくるわけですけど、歴史を紐解くね、貝塚があるっていうことがここに人が生活していたんだっていう証になるわけですけれども、そういうのと一緒で人が生きてきたなら痕跡があるわけなんですね。その痕跡というものを描くことが書き込みということになっているわけです。だからこれは絶対に必要なものなんだというふうに思うわけですね。素晴らしいということです。ということで、この映画ですね、劇中劇がありますよね。千代子、女優である千代子が演じている劇中劇と、この現実の世界、立花が取材をしている現実の世界というものが複雑に絡み合って、曖昧になっていって、その境界線が曖昧になっていって、よくわからない世界となって一本の映画となって、それが映し出されているっていう作りになっているわけですね。で、この映画を見るにあたり本筋というものがやっぱりあるわけですね。でこの本筋を見余らない見誤らないためにも言っておきたいんですけれども、この映画入り乱れるわけですけれども、どこが虚構でどこが現実か、ここは虚構の部分、ここは現実の部分ということを考える必要は全くないというふうに思っていいと思います。ここが現実でこの部分は虚構で、ここと現実は一緒になってとかじゃなくて、もう全部が虚構であり現実なんですね。もうオープニングシーン、ファーストカットから、全てのシーンが虚構であり現実です。最初からそうです。どっちかというのがはっきりと確実にそうと言えるシーンは一つもないということです。そこだけはですねちょっと、最初に言っておいて、あまりその現実虚構どっちということを考えずに見た方がいいよと、いうことを言っておきたいなというふうに思います。ということで、千代子への取材をするためにですね、出発の時間が来たんで、立花はビデオを巻き戻しますね。
じゃあ行くかっつってピーッと巻き戻すわけです。そうすると、その巻き戻しているビデオの映像が画面に映し出されて、その画面にはですね、九段の宇宙のお話である映画だけじゃなくて、様々な千代子の過去作というものが一本のビデオの中に入り乱れて巻き戻されていくということがあったわけですね。そしてタイトルが出ます。千年女優ということで。とにかくこの千年女優というタイトルが、素晴らしいわけですね。千年女優っていうのはなかなか出てきそうで出てこないタイトルで、やっぱセンスがいいなと思うんですね。女優は1000年生きるということがあるわけですね。女優というか俳優というかね、役者は1000年生きるわけです。舞台役者ももちろんそうなんですけれども、例えば初代市川團十郎はどうだったとかね、ずっと生き続けていますよね。それとか、雨のうずめっていう日本のね、神様がいるわけですけれども、天の岩戸の中に隠れてしまった天照大神を、ここの気を引くためにですね、岩戸の前でじゃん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 と踊り狂っていたり、エンターテインメントをやってですね、楽しませていた雨のうずめとかですね、そういった神様はもうずっと生き続けているわけですね。もう1000年以上生き続けているわけですけれども、そういったいわゆる伝説の役者とか舞台役者というものもそうなんですけれども、特に近年ですね、映像の文化ができまして、そうすると映像の中の役者というのは本当に永遠に生き続けるということがあるわけですね。女優は映像がある限り生き続けるわけです。でもその中で生き続けるのはですね、役者本人ではないんですね。生き続けるのはあくまで役が生き続けるわけです。演じた役。それが生き続けるわけですね。例を挙げるとですね、1902年に公開された月世界旅行というですね、サイレント映画があります。世界初の SF じゃないかなんていうふうにも言われている、ジュール・ベルヌ原作の月世界旅行を映像化した映画ですね、作品ですね。この映画もう120年前なんですけれども、120年経った今でも、この映画の中にいる彼らはですね、月世界を冒険し続けているというところがあるわけですね。それとか、これ有名、1931年に公開されたチャップリンの街の日ですね。名作中の名作、街の日なんですけれども、盲目の花売りと貧乏なチャップリンの恋物語というか、恋というか、そんなところがあるわけですけれども、この盲目の花売りはですね、最終的に目が見えるようになるわけですけれども、この盲目の花売りさんはですね、今でもチャップリンを見て感激と歓喜と悲しみと後悔の入り混じったこの複雑な表情を浮かべ続けているわけですね。この盲目の花売りはずっとこの何とも言えない表情を永遠に繰り返すわけです。あとすぐ身近なところで言うとですね、大正8年にこの世を去ったですね、女優の松井須磨子という人がいるわけですね。この人は日本初の歌う女優として知られていましてですね、カチューシャの歌というのが非常に有名なんですね。カチューシャかわいいや別れの辛さっていう歌なんですけれども、今でも歌い継がれている歌なんですけれども、あとゴンドラの歌ね。命短し恋せよ乙女っていうね、こっちの方が有名かもしれないですね。このカチューシャの歌を歌ったのが松井須磨子という女優なんですけれども、彼女の歌はですね、おそらく未来永劫永遠に歌い継がれていくでしょうというふうに思いますね。カチューシャの歌っていうのはトルストイの原作のね、復活という、舞台演目があるわけですけれども、その中で歌われている歌がカチューシャの歌で、松井須磨子が歌った歌なんですね。それが大ヒットして今でも語り継がれている、歌い継がれているということがあるわけですね。松井須磨子がなんでスグワにとって身近なのかというと、ご近所さんなんです。僕と同じ町出身というか、そういったところもあってですね、多少知っているというか、幼い頃から多少聞いたりしたこともあった人なんですね。松井須磨子さん、大女優
と言っていいかなと思いますけれども、他にもいろいろね、いろいろシェイクスピアとかもいろいろあるし、ギリシャ悲劇とかね、そういったもので演じた役者の名前を永遠に語り継がれたりもするわけですけれども、そういうですね、歴代の名優たちと同じく千代子もですね、役の中に生きる女優なんですね。今まで言った月世界旅行の役者たちも、盲目の花売りも松井須磨子もですね、何でみんなの記憶に残っているかっていうと、映画の中の人物とか、劇中歌というか歌った人物という風な感じでこの記憶に残っていくわけですね。役者本人の、私生活というか、役者本人の人物像というものが永遠に語り継がれるわけではないわけです。あくまでも女優俳優というのはですね、役の中で永遠に生き続けるわけですね。だからそもそも役者というのはですね、虚構も現実もない世界の住人なわけです。そんなものの区別のないところで生きている人たち、それが役者なわけですね。だからこそ1000年生き続けることができるということになるんじゃないかなというふうに思います。だからこのタイトルの千年女優というのは、映画の中の劇中劇、監督はですね、これを入れ子構造というふうに言っていますけれども、入れ子構造っていうのは、マトリョーシカみたいなことですね。このどんどん同じものがこう出てくるというか、同じというか、ちょっと違うとか、そういったものがいっぱい入っているみたいな入れ子構造というふうに使っていましたけど、劇中劇ですね。映画の中の劇中劇が、時代劇を経て未来の宇宙までというものを描いている。だから千年女優という意味。もう一つは、映画というのは未来永劫残り続けるよねということで、千年女優というタイトル。で、もう一つは、映画の中の俳優役者というものはですね、その役の人生を永遠に送り続けるんだということですね。その映画の中の登場人物が映画を飛び越えて勝手な人生を歩むことはないということです。例えば映画の中で死んだんだったらその人は死ぬし、映画の中で目的が達成したんだったらその人は目的が達成する人生を永遠に送り続けるわけですね。そういった意味で千年女優みたいな、そういったところがあるんじゃないかなと、そういったものを表現したタイトルなんじゃないかなというふうに思いますよ。ということで、立花の制作会社についてですね、スタジオロータスという制作会社の名前です。立花が社長なんで、立花がこの自分の名前の社名をつけたわけですね。ロータスというのは睡蓮のことというふうに劇中で説明もありましたよね。で、なんでこの名前を付けたのかというと、睡蓮は千代子の好きな花であって、立花は千代子のファンだったから、その千代子の好きな睡蓮から社名を取ってロータスという社名を付けましたというふうになっていました。睡蓮というのはどういった花なのかというとですね、蓮の花なわけですけれども、どういった花なのかというとですね、非常に美しい観賞用の花なんですね。ここがなかなか皮肉が効いてていいんじゃないかなというふうに思います。睡蓮は観賞用の花ということでね、非常にこの千代子の好きな花を睡蓮にしたこと、そして、この睡蓮が好き、千代子のファンである立花がつけた名前、ロータスっていうね、睡蓮っていうところも、この皮肉の効き方、最高じゃないかなというふうに思いますね。ということで、立花はね、取材嫌いである千代子の取材を取り付けたわけですけれども、それができたのはなぜかというと、千代子が生涯にわたって大事にしていた鍵というものを立花が持っていたからですね。それを返しますよということで、じゃあ取材を受けてもいいわよということになったわけですね。ということで、立花が持っていた鍵を返しました。で、この鍵は何の鍵なんですかと聞いたら、千代子はこう答えました。一番大切なものを開ける鍵よというふうに言っていました。一番大切なものは何だったのかというと、これはラストに出てくるんですけれども、実際何の鍵だったのかというと、千代子自身が言っていました。あの人の思い出を開ける鍵というふうに言っていましたね。ということで、このあの人の思い出を開ける鍵が手元に戻ってきたから、千代子はあの人、鍵の君との思い出話をすることができるようになったわけですね。ということで物語は始まっていくわけです。思い出を開ける鍵を手に入れた千代子は、その鍵を使って思い出を話し始めるというのが、この映画のスタートということになるわけですね。よくできてるなと思います。で、このあの人の思い出を開ける鍵を手に入れた千代子が語る
鍵の君の思い出話というのはですね、何だったのかというと、もう終始鍵を返す話なんですね。わかります？千代子にとっての鍵の君の思い出話というのは、鍵を返す話なんですね。まあですね、そっかというふうに思って、ここに気づいたとき、やっぱり今聡、村井貞之、脚本の村井貞之、やっぱ天才だなというふうに思いました。鍵を返す話をずっとしているわけですね。普通ですね、一目惚れした初恋の相手を追い続ける理由というのは何だろうって考えると、普通はこの理由は一つですよね。恋をしたい、恋愛をしたいから追いかけるわけですよね。一目惚れした相手と好きって言い合いたいとか、手を触れたい、一緒に遊園地遊び行きたい、一緒にコーヒー飲みたい、キスをしたい、その先もしたい、結婚したい、そういうことを願って相手を追いかけるのが普通じゃないかなと思うんですけれども、違うんです、このお話は。拾った鍵を返したいっていう話なんですね。返すことが、あなたの持っている大切な鍵を返すことが千代子の目的なんです。ここが重要なポイントです。そうかと。これ他に気づいている人いっぱいいるんですかね。あんま僕正直他の人の考察とかそういったもの解説ってあんま見ないんでよくわからないんですけれども、ここに気づいた時ですね、やっぱり鍵を返す話に終始したこの青年女優という話は、やっぱりすごいなというふうに思いました。ということで、取材がスタートしていきますよね。千代子さん、自分のこの誕生からの生い立ちを話してくれるわけですね。で、この中で千代子さんがね、世の中は戦争で、大変だったけど、全部が全部みんなが右に向いていましたみたいな、そんな話をしていて、だけど私はそんなことよりも少女雑誌に書いてあるような素敵な殿方との出会いを夢見ていたのというふうに言っていましたね。これが全ての始まりというか、そんな感じがあるわけですけれども、ただこれはですね、なんていうかな、戦争に対するこの反戦的な言動とかじゃなくて、世間の大事よりも個人の感情の方が自分にとっては重要課題なんだっていう話で、この、世の中は戦争で大変だったけど、そんなことよりも私は少女雑誌に書いてあるような素敵な殿方との出会いを夢見ていたのよというふうに言ったわけですね。井上陽水のデビュー曲ですね、傘がないという曲があるんですけれども、これと同じことを言っているんで、一応ご紹介しておこうというふうに思います。知っている人もいると思いますけれども、傘がないですね。都会では自殺する若者が増えている。今朝来た新聞の片隅に書いていた。だけども問題は今日の雨、傘がない。行かなくちゃ、君に会いに行かなくちゃ、君の街に行かなくちゃってね。雨に濡れ、冷たい雨が今日は心にしみる。君のこと以外は考えられなくなる。それはいいことだろうという歌なんですけれども、傘がないという曲はですね、恋人に会いに行くという話ですよね。もう都会では自殺する若者が増えていて、これが社会問題だと、大変だと。世の中、若者は一体どうなってしまっているんだと、一体今の若者は何を悩んでいるんだろうっていうことが社会問題になっているけど、んなことはどうでもよくて、外が雨なのに僕は傘がないのに今日はちょっと恋人に会いに行かなきゃいけない。傘がない、濡れてしまう、どうしよう。参ったなみたいな、そういう世間の大事よりも、自分の感情の方が、今自分にとっては大変なことなんだみたいな、そういったことを描いている歌なんじゃないかなと思うんですけれども、同じことですよね。千代子の言っていたことと、戦争で大変だったけどそんなことよりも雑誌に書いてあるような出会いをしたいと思っていたっていうところですね。傘がないはですね、恋人に会いに行くお話なんですけれども、千代子に恋人はいませんでした。つまり千代子はですね、現実の恋人に恋する乙女ではなくて、実在しない素敵な殿方との恋に恋する乙女、それが千代子だったわけですね。千代子は恋をしているんじゃなくて、恋に恋していたわけです。恋することに恋していたのが千代子だったわけですね。実際ですね、この映画の中で千代子の人生をつらつらとずっと喋っていくわけですけれども、
この取材の中で千代子のこの恋愛遍歴みたいなものは一切ないですよね。皆無です。一回も恋愛したことないんじゃないかなと。映画監督の大滝と結婚をするわけですけれども、それ以前の千代子に実は恋人がいて、でも恋人のことはなんかあんまり愛してなくて、鍵の君ばっかり追いかけていたっていう描写もないわけですね。この映画を見る限り千代子は大滝と結婚するまで一回も男性と付き合ったことのない女優さんだったんじゃないかなというふうに思いますよね。それは恋に恋していたからじゃないかなというふうに思います。千代子は銀映っていうね、映画会社があるわけですけれども、銀映からスカウトされたんですね。でも、残念ながら、関東大震災によって跡取りを亡くしてしまったこの千代子の実家藤原家にとって、何よりも大事なのは、千代子が結婚をして男子の跡取りを産むこと。これが藤原家にとって一番重要なポイントなわけですね。藤原家は大金持ちですから、跡取り息子が絶対に必要なわけです。だから千代子に女優をやらせるなんて何バカなこと言ってんのと。この人は大事なうちの唯一の生き残った子供なのよと。立派なお婿さんを取らないとダメなのよということで、お母さんは芸能界入りを全く聞き入れてくれないという描写がありましたよね。これも時代かなという感じもあって、時代というか今でもそうなんですけれども、特に昔はですね、芸能界とか、小説家とか、芸術とかアートの世界に進むことができる人っていうのはですね、もう限られた人だけだったわけですね。誰でも彼でも役者になりたいからって言って役者の道に進もうということはできない時代だったわけです。そういう道に進むのにはいくつか条件があってですね、まず条件その1、実家が大金持ちであること。これが第一条件です。大金持ちじゃないと基本的にはそっちの世界に進むことは不可能です。ね。例えば僕は演劇が明るいんで演劇について話すとですね、演劇をやるにはですね、お金がなきゃどうしようもないわけです。だからみんなですね、演劇人たちはみんなもうバイトをずっとやって苦労して、貧乏生活をしているわけですね。芝居するよりもバイトする方が大事っていうぐらい芝居よりもお金が大変なわけです。よく言われることだと思いますけど、チケットノルマっていうのが劇団にはあるわけですね。ある公演を打つにあたりですね、出演者はチケットノルマが与えられて、チケットを自分で買うんですよ。何十万か出して。これは主役だったら例えば、でっかいとこだったら主役だったら100万円のチケット。準主役だったら50万とか、脇役だったら10万とか、そういったチケットを自分で劇団から買うんです。で、そのチケットを自分で売るんです。そうすると、その売った分は自分の収入になるというところがあるわけですね。だからまずチケットを自分で買うということができなきゃダメなわけですね。主役をやるにはお金持ちじゃないとチケットノルマを達成できませんので、まずはお金持ちっていうのがもう絶対条件というところがあるわけですね。これは結構大きな問題なんですね。もちろんちっちゃい小劇団、仲間内だけでやってるような小劇団だったら小屋もちっちゃいんでチケットノルマも少ないですけれども、大きいところになればなるほどチケットノルマが非常に辛い稼になってくるわけですね。昔はそれが普通だったわけです。今でもあるっちゃあるわけですけれども、だからまず実家が大金持ちというのが、絶対条件です。で、条件その2、本業を別に持っている。これも結構重要なポイントですね。かつての日本のね、昭和とか明治とか、その頃大正とか、そういった頃の小説家なんかはですね、大体他の本業を別に持っているわけですね。学校の先生だったりお医者さんだったり、どっかの会社を経営していたりとか、本業が別にあって副業で小説家をやってる。もしくは逆でもいいですけど、本業は小説家で副業として何か仕事を持っている。じゃないとやっていけないというところがあるわけですね。だからそれにはまず実家が大金持ちってことが、重要なポイントになるわけですね。実家が大金持ちで、さらに自分がある程度収入は持っていないと、まず入るきっかけとして、小説家になるきっかけとして、仕事がなきゃ小説書いててもお金にならないんで、売れたらそっちをやめてもいいですけどね。ということがあったわけです。で、3つ目の条件としては、長子、長男とかではなくて、次男、三男以降の大金持ちのうちの子供というのが結構重要ですよね。長男は実家の家業を継いだりしなきゃいけないんで、そうすると次男三男は多少暇になってくるっていうところがあるんで、そこで
小説家にこうなっていったり演劇をやっていったりとかすることができるみたいなね、そういったところがあったりするわけですね。とにかくお金持ちじゃないとかつてはですね、そういった世界に進むことは不可能でした。劇団四季のね、浅利慶太さんは、実家が大金持ちなわけですね。当然お父さんは演劇人で、いろんな劇場の支配人やったりとか、今でもありますけど築地小劇場とかを作っている人がお父さんなわけですね。でおじさんには市川左團次がいたりするんで、もうエリートなわけですね、もともとね。で慶応大学の在学中に劇団四季を作ったわけですけれども、お金持ちじゃなきゃ無理なんです、そういった世界に入るのは。でご多分に漏れずですね、千代子もお家は大金持ちなわけですね。だから芸能界入りするにはそれなりに条件はあったっちゃあったんですけれども、残念ながら、この藤原家は千代子以外に子供はもういなくなってしまったので、芸能界入りが許されるわけはないということになっていたわけです。これはもう当時のあるあるだと思います。どんなに才能があってもですね、家督の方が大事というところはどうやったってあるわけですね。そんな千代子がどうやって芸能界入りを果たしたのか、親を説得してどうやってどうなったのかは、語られていないんでわからないんですけれども、この辺りの時代背景というか、そういったところら辺もですね、しっかりと描けていて素晴らしいんじゃないかなというふうに思ったりしますよね。ということで、鍵の君との出会いについて語られていくシーンになります。いろんなシーンがこの映画出てくるんですけど、めちゃくちゃ長くなっちゃうんで端折りますからね、本当に必要なとこだけをちょっとピックアップして話すんで、いろんなもっと話したいこといっぱいあるんですけど、それやると本当に時間が長くなっちゃうんで、そういったのはね、メンバーシップでコメンタリーをやりますんで、同時視聴というか、千年女優同時視聴オーディオコメンタリー風コメンタリーをね、やりますんで、そっちでもっと細かいところはお話ししていこうかなと思いますけれども、まず話はちょっと飛んでですね、鍵の君との出会いのシーンのお話になります。鍵の君はですね、見ればわかると思うんですけれども、恐ろしいほどに顔が真っ暗でしたよね。真っ昼間で雪が降っているんで、地面は白いんで、雪の反射でいつもよりも明るくなるはずなんですよね。どっちかっていうともう女優ライトみたいな感じで、下からのライトが明かりがファーってついて、むしろ綺麗に映るはずなんですよ。スキー場の恋っていうのはよくある話ですけれども、ゲレンデはね、人をちょっと数倍綺麗に見せるっていうね、そういうゲレンデマジックみたいなのがあったりするんですけれども、そのぐらい明るくして綺麗な顔が見えるはずなのにもかかわらず、現実ではありえない影が鍵の君の顔にはこうついているわけですね。ありえないわけです。なんでこんなに鍵の君は影だらけだったのかというとですね、この映画千代子のインタビューによって全部が賄われているわけですけれども、映画の根幹をなすこの千代子の回想というのはあくまでも千代子の回想であって事実ではなくて千代子の主観で喋られているわけですね。だからいわゆる信頼できない語り手的存在なわけです。実際に千代子にこういうことが本当にあったかどうかというのは全くの不明なわけですね。なので現実と虚構が入り乱れるということがあるわけです。千代子自身は嘘をついているという自覚はもしかしたらないのかもしれませんけれども、恋に恋する乙女のですね、まるで少女漫画のようなあまりにも劇的な出会いと、千代子自身の女優人生演じた役柄とかが、このいろんなことが、もう千代子もおばあちゃんだし記憶も曖昧になっていたり、いろんなことがあってですね、いろんなものがごちゃ混ぜになって語られているんですね。このお話、本作というのはどこまでが本当でどこまでが嘘なのか、どこまでが現実でどこまでが真実でとか、そういったことがですね、花からこの区別のない世界、区別のないインタビューが今回のお話なわけです。だから最初も言いましたけれども、ここが現実、ここが虚構という区分けはこの映画は全く最初から一切できないということですね。だってですね、考えてみてくださいよ。傍から見たらですね、どう考えてもおかしいだろって思うようなでっかいカンバスを鍵の君は持って歩いてるんですよ。めちゃくちゃでかいですよ。でかいカンバスを持ってそのまま走って憲兵に追われているわけですよね。ピーとか言って、走り回ってるわけです。でっかいカンバスを持って。おかしいだろうというふうに思いますよね。
で、しかもその後、千代子が鍵の君をかくまうわけですけれども、その時のセリフ、こうでしたね。僕の生まれた町はね、冬になると遠くの果てまでが真っ白な雪に覆われる。もう見渡す限りさ。その中にイーゼルを立てて、痛いほどの寒さを感じて、この絵を完成させたいんだ。あの大きくて真っ白な風景の中にいると、まるで遠い星の世界にいるような不思議な気持ちになるんだ。なんていうですね、もう歯の浮くような、脚本家が練りに練って絞り出したような素敵なセリフをですね、鍵の君はガンガンにリバーブをかけながら照れずに喋っているわけですよね。んなやついるかいと。現実にこんなやついるんかいと思いますよね。鍵の君とのあれこれも相当な虚構が入って、嘘が入って混じり合って千代子はお話をしているわけですね。どこまでが本当でどこまでが嘘かは分かりません。あ、でもいる？こういう男。狩野英孝とか言いそうまあね、いるかもしれないけどいねえだろうというふうに思いますよね。いかにも千代子が夢見ていた、恋に恋する乙女が夢見ていた少女雑誌に書かれているような素敵な殿方だなという感じがしますよね。ということで、鍵の君との出会いはですね、千代子の初恋だったわけですよね。まあ関東大震災と同時に生まれて、おそらく小学校からずっと、男子禁制の女学校に通ってですね、立派な花婿さんを迎えるために、もう抑圧された毎日を送ってきたであろう千代子にとって、鍵の君との出会いというのは特別中の特別な出来事だったわけです。もう本当に少女雑誌に書いてあるような運命の出会いという感じがあったんじゃないかなというふうに思いますね。もしかしたら、どこまでがね本当で嘘かわからないんで、もしかしたら鍵の君とのあれこれっていうのはもう一切なくて、ただただ道端で男の人とぶつかって、その人が鍵を落としたけどそのまま去っていってしまったという、ただ一つのそういった出来事があっただけかもしれません。その後のいろんなものは全部千代子の妄想だったのかもしれません。でもその恋に恋する千代子にとってですね、事実かどうかというのはですね、問題ないんですね。関係ないわけです。自分の心の中にあることこそがもう真実なわけですね。事実よりも真実の方が大事なわけです。道で殿方とぶつかりました。その殿方が鍵を落としました。その鍵を拾って渡そうと思ったけど、殿方は走り去ってしまっていました。ああ、この鍵を返さなければあの人はきっと困っているわと思って、そこからいろんな妄想をしましたということだけかもしれません。どういうことが本当にあったことかは分かりません。ただ何はともあれ千代子は鍵を拾ったわけですね。そうするとここからですね、映画は劇的に動き始めます。BGM がスタートするんですね。そして千代子が走るわけです。もうひたすら走る。どんどん走るということで、この映画はですね、千代子が走る映画なんですね。千代子が走る物語。それが千年女優というところがあるわけです。千代子はとにかく走るわけです。一体何のために千代子は走るんでしょう。それは鍵の君に鍵を返すために走るわけですね。さっきも言いましたけれども、鍵を返すということがテーマになっているところがこの映画の素晴らしいところかなというふうに思うわけですね。そうすると立花がですね、俺はこのシーンを劇場で53回泣いたんだっていうわけですね。すると助手の井田くんがですね、いつから映画の話なんという風になりました。いつから映画の話なのかは誰にももうわからないわけです。千代子にもわからないし、誰にもわからない。僕らにはもちろんわからないわけです。千代子の聞き手としてですね、千代子の大ファンである立花が起用された一番の理由は何かというと、千代子の話を全て受け入れてくれるからですね。井田みたいにですね、どういうこととか、話のついつま合ってなくないとか、今のが現実の話、それとも映画の話、どっちかわからないんですけどっていうちゃちゃを入れずにですね、千代子が言ったこと全てをもうバカみたいに受け入れる立花というのが、この映画の聞き手としては最適な人材なわけですね。だから立花がこの映画の聞き手役として選ばれたんだということだと思いますよ。ということで、千代子の話がですね、どこからどこまでが虚構で、どこからどこまでが現実なのかわからない
ということになっているわけですけれども、なぜこういう物語になっているのかというとですね、それは千代子が1000年生きる女優だからというところがあるんだというふうに思います。で、さっきも言いましたけれども、最初も言いましたけれども、千代子が1000年生きるのはですね、銀幕のスクリーンの、映画の中の話なわけですね。物語の中で女優というのはですね、俳優、役者というのはですね、嘘の歴史、嘘の人生を生き続けるわけですね。嘘の恋人を追いかけて、嘘の結婚をして、嘘の旅を続ける。それが女優なわけです。女優に素顔なんてものはないわけです。女優というのは映画の中でこそ生きているわけです。映画の中にいる女優こそが本物の女優なわけです。だから千代子という現実の女優なのか、それとも千代子という役をやっている千代子なのかというか、そういったところら辺はどうでもいいことなんですね。どっちも一緒ということなわけです。そうこうしていると、糸巻きババアが登場してきましたね。糸車を巻いているババアが登場してきます。妖怪のような感じがありますね。そのババアがこう言っていました。私はお前様が生まれる前からお前様をよーく知っている。と言ってお茶を出します。それを飲むがよい。この世で一つになれる身も、冥府魔道の地ならそれも叶いましょう。というふうにババアが言いました。千代子が人の身を捨てよと言うと、かの君も待ちかねておる。というわけですね。千代子は、かの君が待ちかねているという話を聞いてお茶を飲んでしまいました。するとババア、はっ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 は。それは千年長命じゃ。これよりそなたは未来永劫恋の炎に身を焼く定め。たばかったか。私はそなたが憎くてたまらぬ。そして愛おしくてたまらぬのじゃ。いずれわかる時が来よう。はっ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 はということでババアは去っていくわけですね。この糸巻きババアはしょっちゅうというか 2,3 回出てくるわけですね。つまり1個の映画の中の1つのキャラクターではなく、これは特別なキャラクターなわけです。映画の中の1キャラクターではないということですね。千代子に魔法をかけてしまった、呪いをかけてしまった実在のというかなんていうか、そういう人物が糸巻きババアなわけですね。で、糸巻きババアっていうのはじゃあ何なのかというと、千代子のシャドウの応用系じゃないかなというふうに思っていいと思います。シャドウというのは何かというとですね、ユング心理学にあるわけですけれども、生きられなかった反面であり反面、また意識、自我の否定した自分というものが、シャドウというふうに言われるわけですね。要するに影の部分、自分の心の影の部分ということなわけです。人間というのはですね、ある程度の年齢になると自我が芽生えますよね。アイデンティティと言ったりするわけですけれども、自我が芽生えます。自分は自分だ、僕は僕だという、ものですよね。意識ですよね。でも、この自我と自分のことを見る他人、社会というものがありますよね。自分は自分だと思う自分と他人が見る自分というものには、相互、乖離があるものが普通です。本当の自分はこうなんだけど、人から自分はこう見られているっていう、この意識の相互というか、そういったものがありますよね。そうするとですね、人は社会に対応するためにですね、仮面をつけるわけですね。これをペルソナというわけですけれども、このペルソナをつけて人生を歩んでいく必要が出てくるわけです。誰でも彼でも本当の自分の本能のまま生きていたら、社会は成り立ちませんので、他人からの見た目に適応する自分というもののペルソナを被って人は生活するわけですね。人間は誰しもペルソナをつけて生活をしているわけですけれども、この表に出ることのない自分が否定する自分というものを心の内に抱えて生きていくわけですね。このことをシャドウというふうに呼んだりするわけです。ユング心理学ではシャドウというわけですね。ものすごく単純化して言えば、1万円を道で拾った時に、これを警察に届けようと思う心と、いいじゃねえか、盗んじまえよ、誰も見てねえぜという悪い心と2つあるわけですね。どっちも自分の心なわけですね。で、自分は普段いい人だというペルソナを被っている人は、1万円を交番に届けなきゃいけないというふうに考えるわけですね。本当は
盗んでしまいたいと、誰も見てないし、自分が盗んだことを誰も気づくわけがない場所なんで、盗んでしまいたいと思っているけど警察に届けようという、この社会的な見た目通りの行動をするわけですね。逆に悪だったりすると、不良だったりすると、本当は警察に届けた方がいいなって心の中で思っていても、へへ、俺は悪だからこんなん盗んじまうんだぜって言って盗んでしまうとか、そういったこともあるわけですね。表に出ることのない自分が否定する自分というのがシャドウということですね。糸巻ババアはこのシャドウの応用系じゃないかなというふうに思うわけです。ババアはですね、千代子に恋の呪いをかけましたよね。お茶を飲ませて千代子に鍵の君を追い続けるという恋の呪いをかけました。つまり千代子がしているこの恋がですね、本物の本心から来る恋ではないことを知っている人物ですね。これは呪いによって恋する心というものを植え付けられた、私が植え付けたんだということを知っている、本当の恋ではないんだぞという真実を知っているババア、それが糸巻ババアなわけです。で、千代子はですね、当然ペルソナ、千代子はというか千代子もですね、ペルソナをいくつも持っているんですけれども、その中でもこの恋の呪いのペルソナというのはですね、人生を狂わせるほどのものだったわけですね。千代子はこの糸巻ババアによって鍵の君を追う自分というペルソナを被ることになったということですね。恋に恋する乙女である千代子は鍵の君を追う自分というペルソナをババアに被せられたというか、そんな感じがあるんじゃないかなというふうに思います。だからシャドウですからババアは本当のことを知っているわけですね。本当のことというのは鍵の君を追う自分という仮面を被っている千代子がいるということをババアは知っているということですよ。ね。ということで、基本的には、この映画のシーンというかシチュエーションが変わるだけで、映画内で起きていることはずっと同じことを繰り返しているわけですね。つまり、鍵の君を追う千代子というものが、いろんなシーンに分かれて、いろんなところでいろいろと見せられ続けるわけです。ずっと同じなわけですね。で、途中でこの現実パート的なものとしてですね、取材中のこの千代子と立花が、出てくるわけですね。で、千代子が馬に乗っているマイムをしながら、演技をしているシーンが映し出されて、見ている観客としては、そういうことなのというふうに思うかもしれないんですけれども、あんまり安易にそういうふうに思わない方がいいかなというふうに思います。だからこの現実なのか虚構なのかが分からなくなってきているところで、千代子が演じているんだねみたいなね、取材の中で気持ちが入りすぎてその時のことを演じてるんだねっていうふうに思ってしまいがちですけれども、あまりそうだとは思わない方がいいと思いますね。あのシーンは言ってみればギャグシーンであって、この回想シーンの全てがああいう形で取材をしていたんだというふうに思ってしまうと、辻褄が合わなくなるシーンがたくさん出てくるんで、あれはあれ、これはこれ、それはそれというふうに考えてですね、とにかく全部が虚構現実入り乱れているんだというふうに考えてくださいね。その方がいいと思います。ということで、一旦休憩があった後、千代子がこう言いました。さて、それでどこまで話したかしらというと、カメラマンの井田がですね、長門守討ち死にの巻ですわというふうに言うわけですね。すると千代子が、そうそう、捕まってしまったあの人を何としても助けたいと思ったのというふうに言っていましたね。この会話非常に変なわけですね。何の話してんのと。千代子さんの人生の話なの？それとも映画の話なの？何なの？よくわからない。本当に現実と虚構が入り乱れてるんですけど、わかんないんですけれども、というふうになるわけですけれども、この会話どうやって理解すればいいのか。この会話というか、この映画全体ですね。映画、現実と虚構が入り乱れている、これをどう理解すればいいんだろうというふうに、真面目な人はですね、こんがらがっちゃうかなというふうに思うんですけれども、基本的にはですね、しっかりと理解する必要はないんじゃないかなというふうに思います。観客は立花のようにですね、千代子の言ったことをただただ受け入れ続けていけばいいんじゃないかなというふうに思います。あまり何も考えずにそのまま千代子が言ったことを、なるほどそうなんですね、へえそうなんですね、すごいですねっていうふうにただただ受け入れていく。それでいいんじゃないかなというふうに思います。
キュビズムってありますよね。美術の技法にキュビズム。あれだと思っていいんじゃないかなと思うんですよね。キュビズムっていうのは、ピカソが考え出した美術の技法で、泣く女とかね、あの辺が有名ですよね。様々な角度から見たもの、いろんな角度から見たものを遠近法とかにとらわれずに一つの絵の中に収めるというのがキュビズムですね。キューブみたいだね、立方体みたいだねってことでキュビズムっていう風に名付けられているんですけれども、左目はこの右45度の角度から見た左目、右目は正面から見た右目、鼻は真横から見た鼻とか、なんかいろんなものがいろんな角度からこう遠近法も無視して一つの中にまとまっているっていうのがキュビズムなわけですね。これの見方とかどうやって見ればいいのかとかわかんないじゃないですか。この口は下から見た唇を描いたんだなっていうふうに思ったところで、だから何なのっていうかここの耳は随分小さいけどひょっとしたら20メートルぐらい離れて描いたんだねとか思ってもって思うだけじゃないですか。だからこれを理解しようというか、厳密に言うと科学的というか、数学的というか、なんていうの、そういう感じではっきりと解を出そうみたいな感じで理解をしようとするともう意味が分かんなくなると思うんで、ただただ受け入れるということがいいんじゃないかなというふうに思います。だからキュビズムとか現代美術を見るのと同じように、千年女優のこのよくわからないものは見ていった方がいいかなというふうに思いますね。もうとにかく委ねて、作者とか語り部に委ねて、ただ受け入れるっていうことをしていけば、おのずと何かが見えてくるみたいな、そういうところがあるかなというふうに思います。ということでいろいろあると、もう最後の方になります。途中のいろんなことはメンバーシップでお話ししますね。で、最後のところになります。鍵の君が描いたであろう千代子の肖像画を見つけたというくだりのところで、取材中の千代子が倒れてしまいます。立花がちょっと疲れてるみたいなんで、続きは明日にでもというふうに言うとですね、千代子は、いいえ、明日になれば思い出せなくなってしまうわ、というふうに言っていましたね。なんで明日になれば思い出せなくなってしまうんでしょうか。理由はラストのセリフにあるんじゃないかなというふうに思います。ここでですね、頬に傷のある男が出てきて、こういうことを言っていました。実は私があの思想犯を殺したんですというふうに言っていましたね。実際に別に刺したり鉄砲で撃って殺したっていう意味ではないんですけれども、要約すると、私があの男、要するに鍵の君を殺したんだということを急に告白しているというシーンが出てくるわけですね。で、鍵の君ってもういないんだというふうに思っちゃうわけですけれども、この頬に傷のある男も役者ですからね。ここの部分は現実だと思わないでください。この男も役者、すべてが役者です。全員、この映画に出てくる人物全員虚構と現実が入り混じっているんで、このシーンは現実だとかそういうことは考えないでくださいね。私があの思想犯を殺したんですと、頬に傷のある男が言っていました。ということで、もう最後まで言ってしまったので、もう一回ですね、大事なシーンを振り返っていこうというふうに思います。ここのシーンですね。この下の部分ですね。立花が持っていた千代子の鍵を返す。この鍵は何ですかと言ったら、千代子は一番大切なものを開ける鍵ですというふうに言っていました。で、一番大切なものを開ける鍵っていうのは何のことを言っていたのかというと、あの人の思い出を開ける鍵だということが、最後分かったわけですね。この入院している千代子がそう言っていたわけです。で、この映画のすごいところはですね、この鍵、千代子が拾った鍵をですね、あの人の思い出を開ける鍵を、千代子はですね、鍵の君に返す話をずっとしていたというところが、すげえなというふうに思ったわけですね。この構成力というか、そういったところがすごいなと思ったわけです。とにかく、鍵を返すことが目的の、千代子の人生というか、物語だったわけですね。なんで鍵を返すことが目的だったのか、鍵を渡して付き合うとか結婚するとかじゃなくて鍵を返すことが目的で千代子は動いていたのかというとですね、おそらくこういうことなんですね。鍵の君なんて本当はいないからです。頬に傷のある男がですね、鍵の君を殺したのは私だということを告白していましたけれども、実際に鍵の君を殺したのは千代子ということになるんじゃないかなというふうに思います。
じゃあ千代子が一体いつどこで鍵の君を殺したのかというと、まさに今殺したということですよね。で、千代子がなんで鍵の君を殺したのか、理由は何だったのかというと、あの人に老いた姿を見られるのは嫌だったからということなわけです。まあ、殺したというのは実際に殺した、ナイフで刺したとか、銃で撃ったとかそういった意味ではなく、実際にはいない鍵の君を千代子は今殺したんです。鍵の君から預かっているというか、まあ拾った鍵の君との思い出を開ける鍵を使って、その鍵の君との思い出をこうね、爆発させてずっとつらつら話していた千代子は今まさに鍵の君を殺したんですね。だからそれで映画のファーストカット冒頭のシーンに移っていくわけです。千代子はですね、月面にいるわけですね。月面基地にいます。そして、これから出発しようとしています。その出発しようとしている千代子を鍵の君が止めようとしているわけですね。どうしても行くのかというと、約束したのよ。必ず会いに行くって。行けば二度と戻れないんだぞ。ありがとう。行くな。行かないでくれ。俺は君のことをと言っているのは鍵の君なんですね。千代子が追い求めていたはずの鍵の君と千代子は今ここで話しているわけです。で、鍵の君が千代子に逆に告白しようとしているわけですね。鍵の君が千代子に対して、俺は君のことが好きなんだというふうに言おうとしているにもかかわらず、千代子はそれを振り切ってどっかに行くわけです。地球に行くんじゃないわけですね。どっかに行くんです。なんで地球ではなくどっかに行くのかっていうと、千代子にとっての地球っていうのはこれはもう過去というかそういったことになるんじゃないかなというふうに思うわけですね。まあ当然千代子は地球人でしょうから、地球人が月の基地で働いていて、その月の基地から地球に行くってことは過去に戻るとかそういった意味合いになるんで、その過去に戻りたいわけではないんですね、千代子は。さらなる未来に進みたいわけです。だから行く先は地球ではなくどっか知らない謎のところにワープしていくということになるわけですね。言ってる意味わかりますかね、僕の言ってること。全部心の中の話ですよ。千代子の心の中の話をずっとしていますよ。この映画全部最初から最後までずっと千代子の心の中の話ですからね。だから心の中で千代子は鍵の君を殺したんです。自分でね、さっき殺したんです。なんでさっき鍵の君を殺したかっていうと、鍵の君の思い出を今受け取ったからですね。鍵を受け取ったことによって鍵の君との思い出の箱を開けて、鍵の君との思い出を喋っているうちに鍵の君を殺したんです。で、これから出発するんですけど、それは地球ではなくどっか他のどっかに行くわけです。なんかあさっての方向に千代子は進んでいくわけですね。そしてラスト、衝撃の一言を千代子は言うわけですね。まあ、今度はきっと会えますよね、あの人に。というふうに立花に言われた千代子が、さあ、どうでしょうと。でも、どっちでもいいのかもしれません。だって私、あの人を追いかけてる私が好きなんだもの。と言って、なんかワープしてどっかに行っちゃうわけですね。まあ、すべてをひっくり返す大どんでん返しのように見えるこのコメントですね。鍵の君を追いかけている。鍵の君のことが好きだから鍵の君のことを追いかけてるんじゃなくて、鍵の君を追いかけている私が好きだったっていう、まあ、千代子の大告白があって、図工みたいな感じになるわけですけれども、ただ、千代子がこういう思いで鍵の君を追いかけていたということを示す伏線はもう至るところに散りばめられていたわけですね。っていうか、まあ僕のずっと動画もずっとそのことを話していたんですね。むしろこのセリフを聞いてもう一回映画を見るとですね、あ、まあそうなんだろうなとしか思えないほど千代子は鍵の君を追いかけ続けていたんです。千代子は鍵の君を追いかけていたんです。鍵の君と出会ってその後何をしたいとかじゃなくて、鍵の君を追いかけていることだけが千代子の人生だったわけですね。まあ、千代子がずっと鍵を返すことを目的としていたということがありましたよね。で、それが僕は返すというキーワードがすげえなというふうに思っていたわけですけれども、なんで鍵を返すということを目的として千代子は生きていたのかというと、鍵の君は最初から存在していなかったからですよね。一生追いかけることのできる相手、一生追いつぐことのない相手、一生自分を裏切らない相手、それが鍵の君だったわけです。で、
そういう物語の中で、そういう物語の人生を歩んでいる物語の主人公、千代子であればですね、追いかけることを生きがいとして生きていくことこそが人生になるわけですね。女優ですから。千代子は1000年生きる女優ですから、鍵の君を追いかける役をしている千代子は、一生永遠と鍵の君を追いかけるんです。鍵の君を追いかける千代子は鍵の君を追いかけるんです。それが女優なわけです。それが作品なわけです。ね。なんで鍵の君を追いかけるんですか？初恋だったからです。それが千代子の初恋だから、千代子は鍵の君を追いかけ続けるわけですね。ということで、とにかくこの映画はですね、初恋というのは非常に厄介だねという話を、描いているところがあるわけですね。初恋というのはですね、時が経つにつれてどんどん思い出はなんかよくわかんないけど美化されてですね、あることないこと、いろんなものが付け足されて、どんどん、そんな、本当はほんのちょっとしたどうでもいい1エピソードだったのに、そこに妄想とか希望とか期待とか、そういった夢とかそういったものがどんどんこうベタベタくっついていって、忘れられない素敵な思い出になっていって、それが消えることはないんだということなわけですね。で、現実の実際に実在する人物への初恋だったら、その先に何かがあるかもしれないんですけれども、千代子の場合は存在しない殿方との初恋だったので、会うことが目的じゃないんです。追いかけること、何らかの理由をこじつけて追いかけることが重要だったわけですね。この千年女優という映画は、大女優であり恋愛映画の主人公である藤原千代子の1000年続く初恋の物語、それをずっと描いていたのが千年女優だったんじゃないかなということでした。ということで、独自解説は以上です。お聞きくださいましてありがとうございました。ということでした。ありがとうございました。ですね、誰でも初恋はあると思うんですけど、例えば同窓会とかで初恋の人に会うとかいうシチュエーションがあったりする可能性あるでしょ。その時に、同窓会に行く一つのモチベーションとして、初恋の人の今の姿を見てみたいとか、もしかしたら何かがあるかもしれないとかそういうことを思ったりする人もいるかもしれないわけですね。その時にそういう期待を込めてですね、別に何かあるか何か関係なく、とりあえず初恋の人ともう一度会いたいみたいな、そんな感じで同窓会に行って、いざこう部屋に入るとですね、自分の初恋の人がいなかったとなった場合、皆さんどう思いますか？自分の中の思い出のこの美化され続けてすごいでっかくなったこの思い出が崩れ去ることのない嬉しさっていうのもあったりするかもしれませんよね。自分の中では可愛かった綺麗だったあの人のまま、もう20年30年40年50年経ってもその後出会わないっていうことは、その時の当時の自分の思い出の中の理想の初恋相手のままずっと人生を送っていけるわけですよね。これがもし男の場合、男とか女性の場合あるあるかなと思うんですけど、例えば小学校の時すごく大好きでかっこよかったなんとかくんが何十年経って同窓会で見たら、もうすげえデブでハゲてて、もう信じらんないんですけどみたいな、もう最悪みたいな感じの人になってたりする場合もある可能性があるわけでしょ。その場合って見たくなかった、同窓会に行かなきゃよかったぐらいまで思うこともあるかもしれないですよね。美化された思い出、初恋っていうのはですね、取っときた方がいいっていう可能性もあるわけですね。で、今回の千代子に関しては、そもそもが顔が真っ暗だったじゃないですか。あれは千代子自身が顔を知らないんだと思うんですよ。忘れているというか、知らない、本当に一瞬バンってぶつかっただけの人物じゃないかと思うんで、なんかかっこよかったような気がするけど、どんな感じの顔だったかわからない。だから顔は真っ暗みたいなね。でもそこからどんどんこの恋の炎が燃え広がっていって、千代子の一生をある意味支えていったというか、そういったものを描いた1000年続く初恋の話、それが千年女優だったかなというふうに思いますね。素晴らしい映画かなというふうに思います。本当に
まあいろんな映画のオマージュがこの映画には隠されているっていうところもまあ面白いところかなというふうに思います。正直僕はあんまりよくわからないですけど、24の瞳とかね、クラマテングとかその辺ぐらいかなあって思ったのは、あんま、まあ調べりゃ多分出てくると思うんですけれども、この映画のここをオマージュしているとかね、あると思うんですけれども、まあその辺は僕の解説の中ではいいかなというふうに思います。千代子のモデルは原節子だったりとかいろんな名前が出てますけどね。まあ映画っていうのはですね、やっぱりですね、ずーっと残るんですね。で、映画の中の登場人物たちは、その映画の中でずっとこう残り続けるわけです。だからまあ考えてみればちょっと寂しいというか悲しいというか、まあチャップリンのね、街の日の盲目の花売りの、例を出しましたけど、本編っていうか、この動画の中でね、盲目の花売りがずっと何とも言えない表情を、し続けるわけですね、映画の中で。すごく、なんていうかな、この胸が打たれるというか、千代子みたいに思っててくれればいいなって思いますよね。千代子も映画の中で、鍵の君に会いたいのに会えないっていう、人生をずっと歩んできたわけじゃないですか。だから単純にそれを見ている観客としては、かわいそうに千代子、鍵の君にどうしても会えないんだね、かわいそうって思いながら見るじゃないですか。でも当の千代子は、私は鍵の君を追いかけている私が好きだから会えないのが OK なのよと。会えなくて、それはもういいのよという感じのことを言っていて、観客側としては会えない千代子はかわいそうだと思うけど、実際の千代子はかわいそう、自分がかわいそうだなんて全く思っていないみたいな、そういった部分がありますよね。それと同じように、街の日の盲目の花売りも最後ものすごく複雑な表情をして、なんか残酷な、この映画史に残る何かすごく残酷なシーンなんですけど、その街の日のラストはね、もう少し残酷なシーンなんだけど、そういう風に見えているだけで本人はなんだかすごく楽しんでくれてれば、なんかこっちも救われるなみたいなね。そんなことはないと思うんですけど、そういう感じに思わせるような、この劇中の中の登場人物の心の内を見れるっていう映画、それが千年女優だったかなというふうに思いますね。だから多少ドラえもんの秘密道具的な物語の中に入っていって、その物語の登場人物たちと話ができるみたいな、そんなお話が千年女優だったかなという感じがしてね、面白いなというふうに思います。ということで、コンサートシ映画作品はとりあえずこれでラストということになりました。まあもちろんね、同じやつ、例えばパプリカをもう一回喋りたいって思う時も来るかもしれないし、わからないですけれども、非常にね、ちょっと寂しい感じがしますけれども、今回で、まあ、4作品終わらせたということですね。パーフェクトブルー、東京ゴッドファーザーズ、パプリカ、千年女優ということで、まあ本当に、コンサート作品は本当に1000年残る映画だと思うんで、ありがとう、コンサート氏というふうに言いたいですね。それでは、独自解説家、すぐはかろうでした。お聞きくださいましてありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタン、コメント、Twitter、インスタ、TikTok フォローよろしくお願いいたします。サブチャンネルや LINE スナップ、そしてメンバーシップ、すぐはの裏を知る者たち、今回のね、千年女優のオーディオコメンタリー風コメンタリー、まあ同時視聴会というか、そういったこともやりますんで、そこでもうちょっとね、内容をほとんどカットしたんで、そこでもうちょっと詳しくいろんなお話したいかなというふうに思います。そちらもぜひよろしくお願いいたします。まあメンバーシップではいろいろと企画もやっていますんでね、見てください。お願いします。そうだ、何かお知らせ事項がありましたら概要欄に記載していますんで、そちらも見てください。よろしくお願いします。ということで、千年女優でした。いや、本当にいい映画でした。映画というものそのものを考えることもできる映画だったかなというふうに思いますね。いや、よかったな。なんか終わるのがちょっとこれで締めちゃうとコンサート作品が終わってしまうっていうちょっともう寂しさがあるんですけれども、終わりにしましょう。ありがとうございました。それでは皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。